という曲をお届けしました。こういう曲を吹いた後はなんとなく色っぽくなってるんですよね。なんてことはないんですけど、はい、では続きましてまた喋らなければいけないわけですけど、ね、ここでではあの私たちあの、ね、あのいろんなところで一応あのいろんなところで演奏させていただいていろんな方に出会ってるわけですけれども、今後の予定なんかをお伝えしたいと思います。他のお店ですがちょっと行ってもいいでしょうか。はい、まず近くにあるあの私たちシャイニーストッキンズとして活動しているのは、6月30日にあの掛川にエルミタージュというあのお店がありまして、あのそこでまた私たち7時半からやっております。場所なんかはね、あの今日チラシを数枚持ってきてますので、少し興味のある方はぜひあの持って帰っていただけたらと。またね、今日とはまた別の曲をご用意して皆様お待ちしてますので、ぜひ来てください。で、あと6月30日の後は、飛びまして8月になるわけですけれども、8月の11日には今度は菊川のインターを降りた、あの東名インターを降りたところの鴨という、またあのとても広くて素敵な
とても広いというかこうね天井の高いこうゆったりしたお店なんですけども、そこで演奏させていただきます。で最後8月18日の土曜日にもまた今度は掛川のエルミタージュというところで私たちそこで2ヶ月に一度やっていますので、ぜひまた偶数月にいますので来てください。じゃあチラシも、ね、リーダーが持っていますので、ね、はい、リーダーなんかお話しされることあります？特にな、はい、後で何言われるかしらなんてそんなことはないですけど、はい、それでは、最後の曲となりました。まだある、あ本当だ、ごめん最後の曲じゃなかったですね、早く終わろうとしているみたいですが、違います、私終わりたくないんですけどね、はい、おかしい、 I'll remember April という曲が残っております、ね、それではやりましょう I'll remember April です。